県中小企業家同友会の合同入社式にはいわき市などの企業11社に採用された新入社員18人が出席しました。式では県中小企業家同友会いわき支部の高崎文隆支部長が一歩一歩焦ることなく会社やお客様から必要とされる頼もしい社会人に成長することを楽しみにしていますと新入社員を激励しました。これに対し新入社員の代表が一日も早く一人前の社会人になれるよう励んでいきますと決意を示しました。入社式を終えた新入社員は早速今日から研修に入り社会人としての一歩を踏み出しました。